マイチェン、マイチェン、あああ。皆さん、こんにちは。サランです。ゲーム開発のアート志望で、クラサちゃんと一緒に活動していくことにしました。今回は、ワールド2-1初学者向けローポリゴンモデリングのロボットアームのモデリングです。ローポリのさらにローポリのロボットアームをモデリングしたので、それの解説みたいな動画を作りました。もしよかったら見てください。使っているソフトはマヤですが、表示機能しか使っていないので、他のソフトも多分あまり変わらないかと思います。ロボットアームは3つに分かれていて、上腕と前腕と手です。まずは上腕から。まずどういうモデルにするか考えます。それによってスタートのモデルをどうするかを考えます。ロボットアームの上腕ということで、立方体がスタートとしていいと思いました。立方体の面のポリゴンの細分化はどれぐらい必要か考えて細分化します。この時点でこの先簡単にいくか結構分かれます。後で面取りと袖をつけるので多めに細分化してます。肘の部分を細くして作っていきます。頂点をいじるというよりは、スケールを使って均等に変形していきます。管の方は丸く作っていきます。こちらもなるべくスケールを使って均等に変形していきます。肘の関節部分は円柱のポリゴンを生成して加工していきます。分割数と大きさ、向きの編集ぐらいです。面取りをしていきます。これはソフトの機能で簡単にできそうですが、そんなこと知らない。手でやっていきます。この辺で最初の分割数が効いてきます。これもスケールを使って均等に編集していきます。さて、面取りの斜め部分を作りましたが、これだけだと、もともと同じ面だったところと、陰影が滑らかにつながってしまいます。縫線を面で共有しているためです。ですので、エッジを立てます。縫線、ハードエッジ。
面を分けるエッジに適用して、縫線を面ごとに持つようにします。エッジが立ちました。逆にエッジを立たせたくないところは、縫線ソフトエッジを使います。マテリアルをつけていきます。特に難しいことはありません。白とグレーの2色をつけていきます。マテリアルつけるのは一気に完成度が上がるので楽しいです。上腕ができました。超ローポリです。次に前腕です。前腕は上腕をコピーして作ります。手首の部分を編集します。上腕の肘の部分をそのまま使っちゃいます。頂点移動やスケールなどで形、大きさを整えます。肘の関節部分をへこまして作ります。もやのメッシュの編集、押し出しを使います。ちょっと変になったので調整します。ここでもなるべくスケールを使って均等に編集します。袖の部分を作ります。周りの頂点をせり出して、エッジを立てるだけです。選択、エッジループの選択ツールを使って、ループしているエッジの選択をして、縫線ハードエッジです。マテリアルを変更して微調整します。はい、できました。試しに上腕とつなげてみます。ちょっとマテリアルを修正して完了です。次に手を作ります。腕を表示して大きさを見ながら立方体で初期モデルを作ります。面を押し出して指を作ることを考えて分割数を決めます。面を押し出して指を作ります。
先ほどと同様に、メッシュの編集、押し出しです。あとはひたすら形を整えます。全体のバランスを見て、調整、マテリアルをつけます。ひたすら形を整えます。また全体のバランスを見て、手首の関節のモデルを円柱で簡単に追加します。最後に全体のバランスを調整して、完成です。いかがでしたでしょうか。マヤの機能を何個か使いましたが、基本的なものなので、似たような機能は他のソフトも備えていると思います。重要なのはどう作っていくかの考え方なんだと思います。とはいえ、みんなが使えるブレンダーなんかいいかもとも聞いています。今回作ったロボットアームは、ガチャンで実際に動かして使うことができます。詳しくは、2D 変換、3D 変換、変換で関節の階層構造を作る。逆運動学 2D 二次誘導。逆運動学 3D 三次誘導の動画をご覧ください。今回の動画が何かしらの参考になれば幸いです。何かするときには
すべてご自身の責任において行ってください。ご視聴ありがとうございました。それではまた。